10月1日、川崎市中原区にあるエポック中原で、中原区役所コンサートが開催されました。区民に様々なジャンルの音楽に触れる機会を持ってもらいたいと、普段は区役所や市民館などで開かれているものです。今回は会場をエポック中原にし、観客を入れて開催する予定でしたが、コロナ禍のため無観客に切り替え、後日動画配信する形となりました。この日はクラシックと家族で楽しめる音楽をテーマにプログラムが組まれ、リオ・イレーネによるバイオリン二重奏と元劇団四季の沼尾美雪さんによる歌が披露されました。これなかなかリアルのイベントができない状況下があって苦しんでいるところなんですけれども、今回はですね、豪華出演者の方に出ていただくことができましたので、少しでも潤いのあるおうち時間をですね、動画を通して過ごしていただければなと考えております。今回のコンサートは今後オンラインで配信される予定です。詳しくは中原区役所のホームページをご確認ください。